チェーロに参りましょう。まずはカラー合わせしてみっか。出陣なのです。打ち上がってきた。参りましょう。打ち上がってきた。参りましょう。この緊張感やめられねえな。大変でしょうね。出陣なのです。この緊張感やめられねえな。少々動きにくいですね。おっしゃ、行くぜ。お近づきになりますよ。この緊張感やめられねえな。少々動きにくいですね。サンちゃん先生にお任せなのです。強そうなやつがいねえな。参りましょう。おっし、俺が決める。参りましょう。打ち上がってきた。メイドもしなくて大変でしょうね。サンちゃん先生にお任せなのです。おっしゃ、行くぜ。私の出番ですか。おっし、俺が決める。参りましょう。打ち上がってきた。私の出番ですか。張り切っていくのです。この緊張感やめられねえな。少々動きにくいですね。この緊張感やめられねえな。参りましょう。打ち上がってきた。お近づきになりますよ。出陣なのです。この緊張感やめられねえな。この格好少々動きにくいですね。強そうなやつがいねえな。お近づきになりますよ。この緊張感やめられねえな。私の出番ですか。出陣なのです。おっし、俺が決める。この格好少々動きにくいですね。おっしゃ、行くぜ。メイドもしなくて大変でしょうね。おっしゃ、行くぜ。参りましょう。高級品の気配がしますわ。こんなんでいいのか。